どうもこんにちは、歴史くんでございます。歴史くん的戦国軍師ベスト10。前回この YouTube チャンネルでですね、歴史君的戦国大名ベスト10というのをですねご紹介したんですよ。そしたらですね、見てください、こんなにコメントたくさんいただきました。なので今回はですね、また別のランキングを作ってまいりました。歴史君的戦国軍師ランキングでございます。イエーイ。ただね、歴史好きの方、軍師と言われると軍師なんていなかったよ、そうおっしゃる方もねいらっしゃると思います。確かにそうなんです。軍師という言葉当時は、ね、存在しません。あれ後に生まれた言葉です。当時ですね、まあ、軍師的な役割をした人はいました。例えば天気予報士だったりとかね、あとはやっぱ作戦を隣で考えるようなですね相談相手、あとは占いですね、戦国大名は占い大切にしている方も多かったので、まあ、そういった相談相手というような括りで今回軍師、ベスト10ピックアップしてみました。まずですね、ベスト10に入る前に5個の項目を設けてですね、総合点でランキングを作ってみましたので、統率、軍略、忠義、人望、政治ということで、まあ、統率力もですね、軍師とはいえどですね、一手の大将として戦に参加できるか、それも含めております。そして軍略、これは軍師にとっては大切ですよね。これがないと軍師務まりません。そして忠義、右腕ですから忠義心があった方が軍師として能力は長けてるだろうということで、これも入れさせてもらいました。そしてあとは人望、人気、カリスマ性、これがあったかどうか、あとは政治能力も武将大切ですので、これも入れてみました。例えばということで、この軍師ご紹介しようと思います。こちら、はい、山本勘助さん。なんで例外なのっていう感じなんですけど、山本勘助さんはね、さすがにちょっとフィクション要素が多くてですね、実在が確認される書状も1個しかないということで、まあ、ちょっと今回は別枠、伝説的な軍師ということで扱わさせていただきます。ということで、まあ、山本勘助さんね、もうやっぱ軍略100点ということで、そして忠義もね、武田家に尽くして川中島で亡くなったお方ということで高めにしております。なので、まあ、こんな感じでですね、ご紹介していこうと思います。では第10位からご紹介します。第10位は松永久秀さん。まあ、能力非常に高いですよ。それは出身がわからない、なのに実力だけでのし上がった三好長慶の軍師としてですね、三好長慶がまず天下を握った時の、もう右腕ですよ。でその後三好長慶が亡くなった後、もう実質上畿内の政治を牛耳ってたと言えるような時期もございましたから、これだけ統率能力があってですね、軍略家の方は いませんよ。そして政治能力も当然高いです。で、あの問題はやっぱ忠義ですよね。忠義ガッとね低めにね設定しようと思ったんですけども、最新の研究そこが違う。松永久秀さんはですね、三好長慶、三好家をですね裏切ったことはないんですよ。ただまあ三好家のですね一門たちがどんどんなくなっちゃって、それを毒殺したっていう噂はあったんですけども、まあ証拠はないということで忠義は高めにしてましたけども、その後ね、三好家が長慶が亡くなって以降は信長に仕えたり、いわゆる信長包囲網の時武田信玄に味方したりとか、上杉謙信に味方したりとか、いろいろねそこは点々としましたので、まあちょっと微妙な数字に設定しております。第10位でございます。さあそして続いて第9位です。第9位はこの方、黒田官兵衛。やや低めと思う方もいるかもしれないですね。まあだって大河ドラマでタイトル軍師官兵衛ですからね、秀吉のね天下取りに大きく貢献したということで、軍略やっぱこれはね抜群ですよ。そして統率能力、この方はね戦も強いんですよ。関ヶ原の戦いの時ですね、黒田官兵衛は九州にいて、九州で大友義宗という人と戦ってます。これ大友総理の子供なんですけども、それを完膚なきまでに破ってですね、九州全土をもう攻め取っちゃうんじゃないのぐらいですね、まあ、戦巧者、戦がうまいお方でございましたので、まあ、統率も高いと。ただ忠義がちょっと怪しいというのはですね、まあ、その関ヶ原の戦いの時にですね、九州を制圧しようとした動き、これが実は天下を目指してた、天下をもう一回動乱に巻き込もうとしてたんじゃないかという、まあ、実際に黒田官兵衛のね書状みたいので、そういうものを言ってたりしますので、まあ、忠義心があったか
かと言われるとですね、まあ秀吉に対してはあったのかもしれないんですけども、野心はあったんじゃないかということで、ちょっと低めに設定しております。さあ続いて第8位、第8位はこの方、直江兼続さん。はい、こちらも天地人大河ドラマの主人公になりましたね。この方は誰の軍師だったかというとですね、上杉景勝さんでございます。謙信さんはですね、奥さんを持たないというね、自分ルールがあったので養子を取ってました。養子の一人が上杉景勝さん、そしてもう一人が上杉景虎という人がいました。謙信さんはその後継者を決めないで亡くなってしまったので、その後お盾の乱というのでですね、お家騒動になります。その時に上杉景勝をですね、上杉家の当主にしようといろいろ作戦を立ててですね、その計画を実行し当主に据えたのが直江兼続さんでございます。であとは有名なのは関ヶ原のね、きっかけとなった会津征伐ですよ。会津征伐というのは徳川家康がですね、軍勢を率いて上杉家を討伐しに行こうと、そういう動きだったんですけども、まあ、その間にね、石田三成が関西で挙兵して、家康はですね、軍をまた西へ返して美濃の国関ヶ原で衝突、これが関ヶ原の戦いです。そのきっかけとなった会津征伐、まあ、軍略的にはね、どうかなとは思うんですけども、家康が上杉家ちょっとおかしいんじゃないかというのをですね、糾弾したんですよ。ただその糾弾した項目一個一個を論破していった直江城というのがね、有名です。こういったね、逸話あって、まあ、ちょっと軍略は低めではあるんですけども、上杉家のプライドを守るために戦ってですよ。そして上杉景勝のために尽くした忠義はこれもうマックスということで100点にしております。さあ続いていきましょう。続いて第7位はこの方、南光坊天海。はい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 、はい、お坊さんでございます。これは誰の軍師だったかというとですね、徳川家康さんでございます。まあね、今年の大河ドラマ麒麟が来るの主人公明智光秀が亡くなった後に生まれ変わったなんていう都市伝説もある、お坊さんでございます。まあ、出身はですね、足名家のね、関係者だというふうに言われています。まあ、つまり会津とかね、あの辺りの出身で、そしてですね、その後家康に重宝されてですね、家康のそば近く仕えたお方でございます。まあ、有名な、軍師的な活躍で言いますとですね、江戸を守るためにですね、風水的な力をあそこに落とし込んだというふうに言われてます。何かと言いますと、例えば鬼門を守る寛永寺上野にございます。でその反対側裏鬼門を守るところで何を作ったかというとですね、そこにですね、増上寺、これどちらも徳川家の菩提寺として使われたお寺です。それをですね、風水的に鬼除けということで配置したのが、これが天海さんというふうにも言われております。さらにですね、江戸の北を守るということで風水的に置いたのが、そう、日光東照宮でございます。ここにね、天海さんの銅像もね、あったりしますんでね。でちなみに、まあ統率は低めなんですけども、この方実は合戦に参戦してたっていう話もあってね、甲冑も残されてるんですよ。まあ伝なので、どこまで本当か分かりませんが、関ヶ原にもいたんじゃないかという話もございます。続いて第6位、この方、島佐向。好き好きです。石田三成の軍師として、関ヶ原の戦いも共に戦ったお方でございます。この方出身はもともと大和の国奈良県です。筒井家という大名がいたんですけども、そこに仕えておりました。でそこにですね、あの松倉右近という人がいたんですよ。松倉右近と島左近がいたので、右近左近っていう風にね、呼ばれたりして、筒井家のお偉いさんだったんですけども、ただ筒井家のですね、その後継者と、まあ、トラブルになりまして、筒井家を出ます。出てですね、普通に静かに暮らしてたんですけども、我が家臣にということで動いたのが石田三成ということで、よく知られた逸話ですと、自分の石高の半分を与えるから家臣になってくれなんていう風なね、話も残されておりますけども、石田家に仕えてですね、最終的には関ヶ原の戦いの時にですね、黒田長政の軍勢の火縄銃の弾を受けて、それが原因で亡くなったという風に言われています。でこの関ヶ原の戦いの前日にですね、杭瀬川の戦いというのがあるんですけども、西軍が唯一と言ってもいいかもしれないですけども、東軍に一矢報いた戦いというふうに言われてます。これ島左近が提案したんですよ。でそれ以外にも夜襲を仕掛けようとかね、言ってたんですけども、石田三成がそれを受け入れなかったとかっていう話もございます。なので、まあ軍師として提案が受け入れられた時は結果を残してますから、軍略家としても素晴らしいと。忠義心もマックスにしたかったんですが、まあ筒井家をね、一回離れてますので97ということにしております。
さあ残りベスト5ご紹介していこうと思います。5位はこの方、角熊関荘。誰という方もね、いると思いますけど、あのこの方はね、まず天気が読める、あとは占いが得意ということで、そういった側面を持った軍師的なお方でございます。どこに仕えてた方かというと、九州豊後の国大分県ですね、大友家の軍師でございます。当主は大友宗麟さん、その側近だったのが角熊関荘さんというお方でございます。この方はですね、占い天気予報以外もですね、兵法もですね身につけておりまして、あとはですね、妖術も使ったっていう話がありまして、なんかカラスを呼ぶ妖術があったとかあとはスズメが止まった枝をパッて切ってもスズメが逃げなかったとか、まあそれは妖術なのか分かんないですけども、不思議な力も持ってたという話です。で、有名なのは1578年の耳川の戦いというのがありまして、これは大友宗麟と島津家が激突した宮崎県で起きた戦いなんですけども、角熊関荘さんはこれ占い的にも良くないと、絶対に行かないでくださいと、戦ってはいけませんと言ったんですけども、大友宗麟はそれを受け入れずということで、結局戦いが起きてですね、大惨敗を喫してしまいます。でここが死に際と思ったのかもしれません。角熊関荘さんはそこで討ち死にをしてしまっております。で、角熊関荘さんの占い通り、その後大友家は一気に衰退してですね、島津家有利になりまして、島津家は九州統一間近、大友家滅亡寸前まで行ってしまうんですね。その後ですね、大友宗麟は上洛して秀吉の援軍を得てですね、秀吉の大軍が訪れて、島津家は秀吉に降伏して、大友家はなんとかね滅亡せずに済んだんですけども、まあこれが九州征伐ですね。ということで、まあ軍略家としても素晴らしい、忠義心もあるということで、この乗り口になっております。さあそして4位は、はい、真田幸村さん。おいおい歴史君、それはないだろうという声もありそうですけども、まあ軍師っちゃ軍師でしょ。誰の軍師？まあ大阪の陣の時の豊臣秀頼の軍師と言ってもいいんじゃないですか。豊臣秀頼さん、あとは淀殿に作戦を提案して、まあ結構ね却下されちゃってますけども、提案してますよ。でさらには冬の陣の時は真田丸築いて徳川家撃退してますからね、これめちゃめちゃすごいことですよ。でさらに、まあ、夏の陣討ち死にはしてしまいますが、ベストは尽くしたんじゃないでしょうかね。徳川家康を切腹寸前まで追い詰めたその強さ、そして敵軍も大絶賛した、その軍略、やはりこれはもうマックスでしょ。で統率能力も高いということで、まあ、ただねちょっと政治能力、幸村さんが政治的なことをやってたというのがまず少ないっていうのと、謹慎滅亡というのね道を歩んでしまいましたので、すいませんちょっと低めに設定しておりますが、第4位でございます。さあそして第3位はこの方、小早川高垣さん。はい、入ってきましたよ。毛利元就の三男ですね。長男毛利高元、次男吉川元春、三男小早川高垣さんですね。まあ、毛利元就さんというと三本の矢が有名ですけどね、まあ、兄弟ね、あの合計で12人いるんですけども、まあ、三兄弟が有名だったのか、逸話が生まれてますね。あれなんか世界中にあるんですってね、あの三本の矢の逸話ってね。で、まあ、その逸話で知られておりますが、まあ、毛利元就の長男の毛利高元さんというのが早くに亡くなっちゃうんですよ。で、そのお孫さんである毛利輝元さん、これ秀吉の時に御大老になりますけども、関ヶ原の西軍の総大将ですね。この方が、まあ、当主になるんですけども、まあ若いということで、で元就さんが特に亡くなった後ですね、残された毛利元就の兄弟2人、これが輝元を支えようということで、毛利の両線と、2人とも川がつきますからね、吉川元春、小早川高垣ということで、毛利の両線子孫を支えた一人ですよ。その後はですね、秀吉の家臣となってですね、実はね五大老の人に数えられてるんですよ。だからすごくないですか、毛利輝元さんと小早川高垣も五大老、毛利家から2人選ばれてるって、これすごいことですよね。で亡くなった時ですね、あの黒田官兵衛がですね、これで天下に賢人賢い人はいなくなってしまったと嘆いたというお話も残されております。でこの方戦もめちゃめちゃ強いですからね、でお城作りもうまいし政治能力も長けてるということで、出来すぎ君的な感じですかね、万能なのでこの能力値になっております。残り2人、第2位はこの方、片倉景綱さん。能力値高いですよ。これこの方はもう伊達政宗の軍師として超有名なお方ですよね。
もう一人伊達重実っていう家臣がいたんですけど、この人はまあ戦にとにかく強いということで武の伊達重実、そして死の片倉小十郎景綱さんと、で大体伊達政宗の重要な場面にはこの方一緒にいます。有名なのだとやっぱ小田原征伐の時ですかね。伊達政宗はあの北条家と秀吉どっちに味方しようか悩んでる時に、最終的にいやここは天下統一間近の秀吉に味方しましょう、遅れてもやっぱり参陣して詫びて秀吉の家臣になりましょうと、これ提案したのが片倉小十郎景綱さんでございますんで、まあ、それがなければね、もし小田原の北条家に味方してたら伊達家は滅亡してたかもしれません。あとはやっぱねこの人は忠義心ですよ。まあ、これ江戸時代にね生まれた逸話ですけども、あの伊達政宗が放送でね右目がちょっとこう出るような形になってしまって、性格もあんまり明るくなく鬱屈としている幼少期にですね、これはじゃあもう切ろうということで、片倉小次郎景綱が右目を切ったとかっていうね話もございます。なかなか主君の目を切るっていうのはねできることではございませんのでね、まあ、とにかく忠義心あふれる軍略家、臨機応変にその状況を見定めることができるということでランキング2位ということになりました。さあお待たせしました、1位はこの方、太原節さん。これは誰の軍師かというと今川義元さんですね。もともとは今川家の家臣のですね伊原氏というね武家出身なんですけども、出家してお寺に入るんですけども、めちゃめちゃ天才だったらしいですよ。とにかく勉強ができる、頭の切れる人ということで、今川氏親、これ義元のお父さんですけども、その方がいやちょっと今川家に仕えてよというのでスカウトしたという話もね残されてます。で、この方はですねお寺に入った時にですね今川義元の家庭教師になるんですね。で今川義元さんっていうのはですね氏親さんの三男四男ないし何なら五男という話もありますけども、とにかく長男じゃなかったのでお寺に入れられたんですよ。まあ、お家騒動になっちゃいますんでね、お寺に入れられた時にですねその家庭教師を務めたのが太原節斎というふうに言われてます。で氏親さんが亡くなった後、今川家はですね氏輝さんという方、長男が継ぐんですけども、この方がですね急死してしまいます。で同じ日にですねその弟も亡くなっちゃうんですよ。そして、その後お家騒動が起こるんですけども、今川義元を当主に据えようということで動いたのが太原節斎です。太原節斎がバックアップして見事に今川義元はお家騒動に勝利、この花倉の乱という戦いで勝利を収め、今川義元はですね今川家の当主になります。そしてその後も側近として今川義元を支え続けます。でこの方合戦もめちゃめちゃ強いんですよ。これ大河ドラマ麒麟が来るでも描かれてましたけども、織田信秀、信長のお父さんを安月坂というところで破ってます。これ安月坂の戦いと言いますけども、あとは、田原城というところとか安城城というところとかですね、織田家の拠点となってた場所を落としたりしております。あとすごいのはですね駿河の国の今川家、そして甲斐の国の武田家、そして相模の国の北条家、この三つどもえの三家の同盟を進めたのがですね太原節斎さんです。江宗駿三国同盟と言いますけども、これを締結に導いたのが太原節斎さんですよ。そして今川家はどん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 三河の国ないしは尾張の国の方まで勢力を進められることになるんですけども、1555年に太原節斎さんは残念ながらお亡くなりになってしまいます。その5年後に起きたのが桶狭間の戦い、今川義元さんは討ち死に、ここに太原節斎さんがいたらもしかしたら運命は違ってたかもしれません。なのでまあこれも言うことないんですよね。この方政治も合戦も、軍略もすごい、あとはもちろんカリスマ性人望もあるということで第1位となりました。これが歴史君的戦国軍師ベスト10でございます。コメントお待ちしております。いろんいやあるでしょうね、いろんね待ってます。